今日はですね、この空気の入った風船を真空状態にするとどうなるかというのをやっていきたいと思います。というのもおなじみの真空成形機フォーマートなんですけど、本来はいろんなものの型が取れたりするんですが、今日はちょっと遊んでみようという感じです。でそのついでにこのデデデ大王ですね、これも真空にするとどうなるのかっていうのをやっていきたいと思います。使い方は通常通りシートをセットして、土台に風船をセットして真空にしていきます。ドンキのおっさんもやってみます。ということで風船の方は割れてしまって、ドンペン君の方はいい感じに潰されて哀愁漂ってくる感じでいいんじゃないですかね。という感じでいろんなものの型が取れるので、これで取ったら面白そうな型あれば、よければ教えてください。ほなまた。今日は iPhone を型取りたいっていうのと、型取ってる時にもカメラ回しといて肩取られてる方の気持ちにもなってみようというやつです。つまりはこんな感じでカメラを置いて上からガッシャンってやるという感じですね。早速行きましょう。伝わらなさすぎる。素材変えてやってみましょう。肩はバッチリ取れたんですけど、何が何かはさっぱりわからんという感じになりました。でもこんな感じで肩取れたんで iPhone 型の何かができます。また何か作ってみようかな。ほなまた。いろんなものを真空にしてやろうシリーズ、今回は剣山をプラスチックの板で真空にするとき、果たして剣山の針で破れてしまうのか、はたまたそのまんま真空になってしまうのか、どうなるかっていうのを見ていきたいと思います。ということで早速ですがやっていきましょう。素材変えてやってみましょう。ということで意外と耐えたという感じですね。針が1個だけじゃなくて無数にあって、表面積的には分散されちゃいましたね。ということで真空にしたら面白そうなもの、まだまだコメントお願いします。ほなまた。今日はですね、水を真空にしたらどうなるのかっていうのをやっていきたいと思うんですけど、要は水風船に水を入れて真空にしていこうっていうやつなんですよね。真空の圧で割れるのかい、割れないのかい、だって早速水入れてきたんですけど、水風船ってこんな形やった？まあいいでしょう、とりあえず真空にしていきましょう。ということで割れはせずにちょっと圧縮されてそのまま収まってましたね。肩はなんかおしゃれなマウスみたいになってますね。せっかくなので割っときましょう。あれ割れへんな。ほなまた。地球グミって覚えてますかね。かつて YouTube や TikTok で様々な人が食べてたと思うんですけど、もう今更誰もやってない今こいつで遊ぼうというやつです。それで地球グミっていうのはこの周りがプラスチックの入れ物になっていて、こうやって歯で噛むと地球がはみ出てくるので、これを楽しむというよくわからんやつなんですけど、僕はこれを真空にするとどうなるかっていう、もっとよくわからん感じで遊んでいこうと思います。今回は入れ物なしと入れ物ありの2バージョンでいきたいと思います。入れ物なかったらもはや地球ではないんですが、まあいいでしょう。すごいことになった。うわー、やばいやばい。こんな感じで地球は青かった。てかこの料理なんなん、食べてみるか。うん、あんまり美味しくないぞ。ほなまた。ここに
エンペンメンがいるんですけど、今日はこれを使ってクソデカエンペンメングミを作っていこうと思います。多分普通のエンペンメングミの100倍ぐらいはあると思います。ということで今回はまたこの真空成形機を使って型を取っていきます。まずは土台に置いて、ちなみに食パンのおっさんも作ってます。で肩取れたんですけど、この時点ですでに本物みたいになってますね。で肩から取り外していくんですけど、食パンのおっさんは簡単に取れたんですけど、アンパンマンはこのコブのせいで全然取れなかったんですよね。てか今更やけどこのコブなんやねん。結局ちょっとカットしたら剥がれました。悲しい。何笑っとんねん。ということで次回グミ作っていきます。ほなまた。せーの、ほらGo! ということで、実物の100倍ぐらいのエンペンメングミを作ってるという話なんですけど、型ができたので今度はグミを作っていこうという感じです。ご存知ですかね、グミってジュースと砂糖とゼラチンだけでできるんですね。知らなかったです。で全部の食材を混ぜていって型に流し込んでいきます。で冷やして固めたものがこちら。ゴー。ええやん。G-SHOCK。いただきます。あんまり美味しくないぞ。あんまり美味しくなかった。ちなみに食パンのおっさんは硬さ2倍で作ったんですが、硬った。まず。さらに美味しくなかった。ほなまた。いや、ここに何者かに箱ボコられたアルミホイルがあるんですけど、これを真空にしたらガッチガチのアルミ玉みたいになるんちゃうかな思いまして、ちょっとやってみようかなと思います。今回は1本丸々15メートルでやりたいので、とりあえずワッシェワッシェとアルミホイルを出していきます。取れたらこんな感じになって、想像以上にでかいんですけど、まあとりあえずやっていきましょう。サムネ取るな。ちょっと真空にするのにちょっと手こずったぐらい硬かったんですけど、これすごいですね。ガッチガチになってますね。まあアルミ玉みたいには当然ならなかったんですが、これがアルミホイルの型です。ゴジラの肌みたいになってますけど、これでチョコとか作ったらあんまり美味しくなさそうやな。この型で何作ったら面白そうですかね。ほなまた。